これな、いけるんちゃう？よいしょ。どれ？すげえ。はい。うわ。sama自分の車だから到着します。で取れました。で次はマーキングね。
スだけを。テンションを緩めていきますね。テンショナーのね、ベアリング、これを一番左に押し込んで